します。大地の牙に食らい尽くせ。それでは私も待てボーゼル。あとは任せるぞ。久しぶりだな。なんだと。左腕。この左腕はまさか。そうさ恨みだと。そうだ。確かエルウィンはそうだ。バルディアは諸国の王たちに、我々にはラングリッサ。俺は生き延びてちゃん。まさか。どうやらそのようですな。貴様が俺の領。ああ、左腕の面白かった。
我が敵を討て。我が敵を討て。我が敵を討て。世の中まだまだ知らないこと
まったぞ。我が敵を撃て。我が敵を撃て。